込むラジオめんどくさいです。でも頑張ります。こんにちは、金曜伝説青の敵エボリューションでティオプラトを演じている三橋香織です。大丈夫か皆さん、こんにちは、 JDK バンドのこちらカルコです。いやしかし寒いね。あのね、不測の事態が発生してるんですよ。何？この118回目にしてですよ、はい、あのスタジオの空調がぶっ壊れる。そうなんですよあのすごい寒いとこで、すごく寒い、めっちゃ寒いとこで、1月の結構今とか厳しい、はい、ここのスタジオなんとか人力でぬくめていきましょう。これね、頑張るぞ何回目だっけ今日。あ、これね、118回目の放送が始まったんだよ。そうだよ、この番組はね、青の奇跡の千の奇跡、はいはい、アニメファルコム学園とかの、うん、とかね、ファルコム作品についてね、うん、あの熱く語ってるはずなんだけど寒いね、うん、この番組は毎回ゲームのキャストをお招きして裏話を聞いたりしちゃってるよね。混ぜていいの今回、やばいね。お便りにしようか、しようかなとか思ったけど、じゃあホットなやつお願いしますよ。はい、野良猫さんからいただきました。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。皆さんこんにちは、こんにちは。みんな集まれファルコム学園の1限目第1回放送聞きましたじゃない、見ました。うーん、録画してから見たのですが正直やばいですスルメイカのようにじわじわと来るものがあります。分かってくれて嬉しい。ね、思わず何度もリピートして見てしまいました。これは週1回と言わず毎日見たいです。これね、私も言ってんの。帯にしようって。帯ってわかる？ね、うん、毎日。毎日、ね、そう、月曜から金曜日の何時からっていうのにしようよっていう。やってほしいね。そうね。そうか、こんなもん来てる。はい、ラジオネームシクラメンさん。あだーす。いただきました。早速ですが、みんな集まれファルコム学園第1話見ましたよ。3分間の枠にネタが詰め込まれてましたね。うんうん、このぶっ込み加減大好きです。特にオリビエさんの発言がおかしくて好きです。だったったね。なんかオリビエさんだけ通常営業じゃねえ的な。うそうね。あのね、これギャグになると、もともとおかしい人は普通になるっていう法則なんですね、これはね。何も変わってない原作ね。キャスト欄に、小手さん、しおりん、ガチくんの名前が、っていうのも嬉しいことですよ。アダマス、アダマス。はい。そして、そして、これね、あの、先にラジオネームだけ読み上げるね。ほう。ラジオネーム、ツナカンさん。うん。そして、ラジオネーム、カニカンさん。うん。ラジオネーム、ミソーデン、かっこ一人きりさん。三人友達なの。ツナカンさん覚えてるでしょ？と、うん、そう、データが消失したっていう。はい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 、うんうんうん。この、なんか、悔しいんだ。友達がいっぱいいて。仲良さそうで。しかも若くて。ああ、そうだ、若いんだよね。学生さんだったよ、青春。ツナ缶は本当に14歳なんだよとかって言い訳してるんだけど、悔しくてしょうがない。悔しいから私の中で44歳が、一生懸命14歳のふりしてるってことですよね。どんだけ。なんだろうね。この、何もしなくても学校というものに通ってると友達ができる感。リア充だったよね、ツナカンさん。確かすごく。ねえ、だからデータ小説とかは、うん、しょうがない。これ、帳尻だから。そうなの。人生の中のね。うまくいってんの。幸せだとこういうことがあるんだよっていう。嫌な感じ。しかもメール読まないっていう。いじるだけで。晒しただけ。内容を読まぬっていう。これ全部サムさんのせいです。そう、でも一応読んだ扱いで、入れとくって。うん、そうだね、MVL のところにはね。読んでないのに言ってるのなんかもうね、サムさは全ての人の理性を失わせるね。そうだね、奪っていくよ、ね。暑さとサムさはね、うん、なんか失わせる。でもありがとう、ちょっと面白い。これ3人ともみんな、このラジオ聞いてるんでしょ、ね、うん、ってことだよ、ね。で、この3人からどんどん増やしていけばさ、こうネズミ、ネズミさんに増えていくんじゃないかって思ってんだ。どうかな。ね。ね。ね。一学級全部聞いてるとか。そうそうそう。みんなしてお便り書いてきてくれるみたいなね。ねえ。ちょ、いいんじゃないかと思うんですけど。ね。羨ましいな。いいね。なんかそんなんだったかな、私学生生活。そうだよ、今の友達大事にしとけ。大人になったら普通にしてでも友達なんかできないんだからな。できないよ。難しいよ。できない。そうだけは言うておくよ。なるほど。寒い中から温かいコメントが出てきたところで、はい、そうね、ね、今回の放送で1月の MVL の発表があるということで、はい、うん、どのお便りが選ばれるのかな、お楽しみに。それでは次のコーナー行ってみたいと思います。水さん、ホットな感じでタイトルコールをお願いします。出発徳町レンコー。はい、
リスナーの皆さんから支援要請をいただいて、番組の特務支援課見習いの二人がその要請に応えていく、出発特務支援課です、うん、それでは支援課見習いの二人に登場してもらいましょう。今回は、中学3年生、高校3年生あたりに向けて、かっこおすすめの思い出作りの方法、かっこ閉じを提案しながら二人に登場していただきます。行ってみましょう。3、2、1、どうぞ。はい。自転車で今すぐ100キロぐらい出かけてみるとか、冬の海に死なない程度に入って遊ぶとか、ちょっと無茶かなって思うことを友達とやっとくといいと思います。特務支援課見習い浜本しおりです。こう体ごとぶつかっていく感じ、ぶつかり稽古、寝技、そういうのをすると記憶には残る。特務支援課見習い、あなたのでしょ、それはあなたの中で入ってきてる記憶には残りますよ。そうね、思い出っていい思い出ばっかりじゃないからねこれ。さあ、そんなこんなで、はい、はい、すいません今回はですね、気を取り直して、お二人お得意の突撃取材をしてきたということらしいですが、はい、そうなんです、ね、久しぶりだね、はい、うん、誰に、ですね、今回のゲストの新藤直美さんが、はい、ラッピー役で出演している、はい、あのテレビアニメ、みんな集まれファルコの学園、はい、そうです、正解です、小寺さん、うん、の原作者荒久保大輔先生に突撃インタビューしてきました。はい、はい、で先生のツイッターとかかなりおかしいからね、うん、どんな人なんだろうと思ったら、意外とね、見た目は普通の人だったの、見た目は普通なんだよ、高青年だったのに、うん、なんか漂うオーラが異常っていう、頭の中が絶対に変だよ、普通っぽい分先生、その異常さ際立ってる、うん、なんかね、まあこんなに言われ、なんで俺こんなに言われてんだろうって思うかもしれないけど、来ないからですよ、そうですよ来ないからですよ、いろいろ言われてますけど、まあまあでも、まあまあね、一応取材をしてきたんだ、はい、聞いてきましたもんね、その初アフレコの日に取材してきたので、はい、まあ、先生がどんな感じなのかちょっとだけでも片鱗をお聞きください、うん、どうぞ。こんにちは、ファルコムラジオです、インタビューよろしいでしょうか。聞いてないですけど大丈夫ですか。ありがとうございます、びっくりした。ではまずお名前をお願いします。荒久保大輔と申します。よろしくお願いします。改めまして、今回突撃インタビューするのは、みんな集まれファルコム学園、原作者の荒久保大輔先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はアニメファルコム学園の収録に荒久保先生がいらっしゃると聞いて、スタッフさんと突撃インタビューに来ちゃいました。まあ投稿常連リスナーな荒久保先生ですから、ご自身がゲストになった手でどんどん答えてくださいね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは早速ですが、まずはキャストさんと同じ質問からお伺いしたいと思います。はい、収録はいかがでしたか。そうですね、はい、もう今までこうアニメのファンとして見てくるだけだったので、もう何もかもが新鮮で、もう横でもうドキドキしながら見てました。本当に先生もドキドキ、ドキドキしてました。ではご自身がファルコム学園に入学するなら、どのキャラになってみたいですか。ミッシーですね。特に何もしてなくても良さそうなので。最後に重要な仕事がありますけど、ミシ、それは声を当てていただいて。先生は中の人で、ね、変な動きだけし。先生の動きちょっと見てみたい気もしますが、はい、それでは、荒久保先生オリジナルの質問です。はい、はい、普段描いていて面白いな、もしくは描くのが楽しみなキャラクターを教えてください。やっぱりオリビエですね。勝手に動いてくれるっていうのもあるんですけど、あの描くのがすごく楽なんです。へー、裸なんで。あ衣装的な意味でだったんですか。衣装的な意味でほとんどあの服描く練習とかはずっとしてたんですけど、はい、出てきたらだいたい裸なんで、あんまりこう練習が役に立ってないんです。言われてみれば確かに、ね、裸の率が異常ですよね。裸リュートですもんね。もうこれでいいかって感じですけど。オリビエさんはここでもやっぱり、うん、オリビエさんだった。オリビエさんですね。はい、はい、ではこれはですね、鬼編からのいただいた質問なんですけども、はい、締め切りを守らない小寺さんへ、締め切りを守るコツ教えていただけますか。あー、僕が知りたいですね。
その逆に、ね、そうですね、すいません僕もよくよくあのギリギリに歌ってるんですいませんこの場をお借りして皆さん温かい目で見守ってください、はい、小太郎さん、うん、一緒に頑張りましょう。頑張ろう頑張ろう頑張ろう、はい、それではですねこの番組、はい、ヘルコムラジオは普段どんな時に聞いていらっしゃいますか。そうですね、はい、あの話考える時はあまり聞かないんですけども、こう作業にペン入れとか仕上げとかする時にもうガーッと聞いたりして、たまになんかすごいことになって突然名前呼ばれたまだ来ないんですか呼び出しがみたいなペンがビクッてピンってなっちゃうよく書き直したりします。あ、すみません申し訳ございません。心臓に悪い心臓に悪いラジオになってでは今回はタイミングが合わず、はい、ゲスト出演は叶いませんでしたが、すいません、いえいえ、はい、次回はゲストでぜひ出演してほしいですね。はい、もうぜひ、はい、お願いします。おー、行きたいです。そんな次回に向けて番組でやってみたいことはありますか。以前投稿でちょっとお話ししたんですけれども、あの浜本さんの噂の噂の本当にいいんですか。本気料理、いや、ね、ラジオだとこう伝わってこないじゃないですか。そうですよね、まあ、ね、実物も目には目にも見えませんし、ね、だからこう、ね、本当にそうなんかなっていういやおすすめしないですけどね、お仕事に支障が出る可能性が高いので、ね、いやそんなこと言わずぜひね、一口と言わず全部腕を振るっていただいてヘルシーよりのフルコースでしょ。ヘルシーな料理のね健康的な料理を、ね、ヘルフルコースでしょ、うん、フルコースしますよとりあえず、はい、あの一度でいいのでじゃあぜひ次回はぜひぜひ、はい、あ、 ありがとうございます、はい、楽しみにしてます。怒られそうだよいろんなところからそんなこと楽しみにしてます。はい、楽しみですはい、ということで最後になっちゃいましたが、最後に番組を楽しみにしている荒久保先生がゲストにいらっしゃるのを首を長くして待っているリスナーさんたちがいっぱいいるので、はい、一言お願いします。そうですね、お待たせして申し訳ないです。待ってました。ですね、そうですね、まさかのアニメ化で僕が一番びっくりしてます、ね、もういろんな意味で広い作品なんですけども、皆さん頑張って作ってくださってますのでぜひ見てください。はい、ありがとうございました。荒久保先生、本当にありがとうございました。ありがとうございます。はい、以上ファルコム学園収録現場インタビューでした。うーん、ってな感じでまたびっくりさせてきたんですけども、はい、うん、なるほどね。またちょっとドッキリみたいなことしたんですよ、うん、締め切りは守れないんだね。締め切りいいじゃん、守れない人いっぱいいて。本当でも先生はね、うん、そうはおっしゃってるけど、はい、やっぱプロとして守ってらっしゃると思うっすわ。嘘ついてるからね。いやちょっと仕事現場をこう密着してですね、1ヶ月どういう風に仕上げて締め切りを守ってらっしゃるのかっていうのをね、やっぱね、はい、とこう言ってもね、多分ねやってると思うんで見たいですね。でもさ、正味な話さ、うん、118回も続くと思わなかったですよ、ね、気が抜けて、あ、いいっすよって引き受けたりということだったっていうパターンですよね。あの、これほんとみんなよく覚えてた方がいいね。はい、なんか、あー、エッシュスやるっすって言ったことがこんなに大変だっていう。それが何年続いてもお前はやれるかっていうことを。ちゃんと。ちゃんと問いかけないといけない。そう。その場の勢いだけで言うではならんっていう。ね、まあでも、ちょっとおかしいな、この人って思ったのは。うん、そんだけなんかこう、常識人っぽい締め切りは守らないものなんだっていうこと言っておきながら。そんなこと言ってんだよ。なんかこう、シオリンの料理、うん、そうそう、まあ、食べたい、本当に食べたいっていう、そうそう言ってるよね。ド M なのかバカなのかどっちかでしょ。どっちもどっちだよね。ツイッターでも言ってた、本当に多分だから食べたいんだと思う。ねえ、どうすんだろう、そんなこと言って。怖いもの見たさで広まってますよね。なんかね、悪いけどそれ振りだったんでやめてくださいとかっていうのないよね。まあそうだし、うん、先生はあれですよ。うん、これでラジオ出演した気になってもらっちゃ困るんですよ。そうですよね、うん、ちゃんと来てくんないと。なんで俺こんなに足ざまに言われなきゃいけないんだって思うかもしれないですけど来ないからなんですよ。そう、来れば全ての誤解が解ける、うん、解ける。まあまあでも先生のいろんなちょっとした一面を見たんじゃないでしょうかね、はい、そうですね、リスナーさんにもね、うん、やっぱこうあのアニメを作ってる作者さんですから、そうです、ね、どんな人だろう、どんな素敵な人だろうと皆さん思ってるわけですよ。はい、
全然こっから仮面まだまだ剥がしてしまう。まあまあ、でも出だしとして、どうでしたか、ね、今回のこの、ガチの突撃取材。いいんじゃないの、逃がさないでよく話聞いてきましたね。立派です。逃がさないで。プレッシャーはちゃんと与えてきた。そう。はい、ということで、うん、今回はテレビアニメみんな集まれファルコム学園の原作者、荒久保大輔先生に突撃インタビューということでございました。ということで、以上、出発特務試練課でした。取り調べ室2週目はこのコーナー、特務支援課の突撃クイズ。今週は知識と人間性がにじみ出るクイズでゲストの取り調べを続けます。テレビアニメみんな集まれファルコム学園でラッピー校長を演じている新藤奈美さんです。よろしくお願いします。お願いします。校長ですよ。あの茶色い物体に校長っていうね、腰身のだけつけてる感じの嬉しい。デスクと体のバランスが悪い校長ね。でも偉そうに座ってる。もうコロコロの感じね。はい、ということで先週もちらっとお話ししておりますが、今回はクイズということなんですね。はい、はい、校長、校長のラッピー、校長のラッピーということで、今回のテーマは校長クイズ。え、ちょっと問題作るの大変だったんじゃないの、ね、ことだ。何でしょうね、これ。どんな校長先生が出てくるんでしょうか。はい、新藤さんがテレビアニメみんな集まれファルコム学園で演じているラッピーはファルコム学園の校長先生、うん、ということで、うん、校長先生にまつわるクイズをお送りします。さあ、ということでガチショコンビにクイズを読み上げてもらいますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、いきます。はい、第1問。東京 FM のスクールオブロックという番組がございます。はい。この番組は、パーソナリティが校長先生という体で放送されています。が、現在、校長先生を務めているのはどなたでしょうか？違うそうです。1番、俳優の山崎茂典さん。2番、お笑いトリオ、グランジの遠山さん。3番、武井壮さん。さあ、どなたでしょうか？はい、数字で結構です。お書きください。マジなやつ。全然わからないです。最後の人は、アスリート。マジで？もっとアスリート。もっと、これ難しい。全然わからないよ。わかりようもないので、一筆倒しした。出た。そんな水橋さん、お願いします。2番、遠山さん。はい。鉛筆倒しの。鉛筆倒しの結果。はい。では、新藤さん、いかがですか？ 3 番。お、武井壮さん。アスリートと聞いて、ピンときました。うん、嘘をつけ。アスリートが入ったら面白いかなと。ああ、なるほど。小寺さん、いかがですか？はい、3番。お、同じく。なんとなく、あの、動物と格闘してる姿がね、今。いけてる。なんか教えるボタンあるな。聞いてみたいかな。校長先生だったら面白いかな。なるほど。はい。です。お二人が3番ということでしたが、はい、こちらの正解はなんとですね、うん、神が降りた2番。おー、すごい。グランジの遠山さん。神が降りた。すごい、鉛筆倒し。鉛筆倒し、すげー。すごいですね。ちなみに、あの、1番の山崎さんは初代の校長先生で、で、2010年までは校長先生で、今の遠山さんは2代目の校長先生だそうです。あ、3番です。あ、それと関係なく。武井壮さんはまだだった。まだ、まだ、まだだった。まだわかんない。2005年から続いてる。そうなんです。人気番組だそうです。はい、長寿番組でございます。なるほどな。いきます。はい。第2問。次のうち。ドラマで校長先生役を演じたことがある女性歌手はどなたでしょうか？歌手？はい。1番、松田聖子さん。2番、中森明菜さん。3番、小泉京子さん。さあ、どなたでしょう？はい、数字で結構です。お書きください。これだと思うんだけどな。
ですね。早い。シンディさん早い。じゃあ、シンドウさんお願いします。1番。お松田聖子さん。そんなドラマがあった気がしたんですけどね。ちょっと、キョンキョンと迷ったな。演技をしてるイメージはなかった。なので、ちょっと校長先生だったような気が。校長先生、そうか、役？役で。役です。そっか。何と勘違いいやいやいや、何でもないです。まあ、置いといて、皆さんお願いします。はい。この中で一番お芝居をしているイメージのある3番、小泉さんです。確かに。そうですね。と思ったのです。なるほどです。はい。では、何かと勘違いをしてた小寺さん。何かと。2、これ、一番イメージに遠かった。中森明菜さん。はい。はい。分かれましたね。はい。はい。それでは、こちらの正解は、うん。新藤さんの記憶が合っております。松田聖子さん。イエーイ。1ポイント。そんな、なんかドラマがあった気がしたんですよ。そうなんです。割と最近ですね。え？だよね。ちょっと前ですけど、ドラマ、花盛りの君たちへイケメンパラダイスに校長先生役で。はい。そうそうそう。最近やられてるんですね。知らなかった。ねえ。1話と最終話に特別出演という形で。ちょろっと、ちょろっとっていう感じで。はい。出てらっしゃいました。なるほど。はい。はい。それでは。次はこれだということで、第3問、次のうち、ドラマで校長先生役を演じたことがある、男性歌手は、どなたでしょうか女性の次は男性です。はい、はい。1番、矢沢永吉さん。2番、長渕剛さん。3番、泉谷茂さん。さあ、どなたでしょうか。はい、そして結果です。お書きください。これも難しい。わかんない、これは全然。ではまた、早かった。進藤さんお願いします。はい。2番かな。長渕さん。おぉ。渋そうですよね。なんか、わかんない。やってそうな気がしたけども。いや。では、水崎さんお願いします。はい、1番。お、意外にハマるかもしれないと思った。私の希望のキャスティング。確かに、すごい存在感出そうですもんね。ことで。いいじゃん。はい。はい。小寺さんいかがですか？かぶった。私も1。なんかね、面白いかなと思って。はい、こちらの正解は、なんとですね。はい。3番泉谷茂さんでした。まあ、それもありだよな。皆様不正解。残念。残念。こちらは女王の教室というドラマで校長先生役。ちなみに矢沢さんはですね、有吉さらばというドラマで先生役やってたよね。やってたやった。先生役はなさってた。私の知識はその辺で止まってる。なるほど。ということでした。はい。はい。最終問題です。1979年から2011年までの32年間、スペシャル回を挟みながら放送された人気ドラマ、3年 B 組、金八先生。いつもに終わってたん？はい。2011年で終了しましたが、この金八先生から問題なんです。はい。この金八先生には、何人の校長先生が登場したでしょうか？え、一人でしょ、そんなの。なんか変わってたよね、途中に。あれは。はい、途中で変わったりもしているんです。そうなの？はい。何人校長先生が登場したでしょう？ 1 番、4人。わかんねえ。2番、8人。そんなに多い？ 3 番、10人。増えるねさあ、どれでしょうか？1979年です。2011か。32年間そう、ずっとやりっぱなしじゃないよね。そうですね。シリーズが終わって、また始まっての。間空いて。はい。それでも、こう、初代はだいぶやったんじゃないのかな。え、わかんないよ。これ、すごい難しいですよ。もっと全然わかんないけど、一番少ないとこうなるか。では、いきますか。水橋さん、お願いします。8人とか変わりすぎだなって思ったんで、1番。4人。4人。なるほど。なるほど。では、進藤さん。はい、私も、一番少ない数字だと、思いました。いや、結構、
金八先生って、だって金八先生が変わらないじゃないですか。うん、そうですね。なので、校長先生をそんなにコロコロ変えないと思うので、だい、しばらくは一人で続いたはずなんですよね。これ、この程度かな。4人だろうって。では、小寺さん。そうか、私も同じ感覚になっちゃったな。1、4人。それ以上は多すぎるっていう。8なぁ、なんやなぁ。消去法で10はもっとないよ。10はもっとないかなっていうので。4。はい。はい。はぁ、この最終問題、皆様、同じ回答となりました。すいません。はい。大丈夫です。大丈夫です。が、こちらですね、正解は、2番、8人でした。すごいよ。なんでそうか、間を取るべきだったか。役場と違うの、それとも、中の人が違うだけ。もう、校長先生変わってるんだ。世界中の名前も、丸ごと変わってらっしゃいます。なるほどね。転勤ね。校長先生が転勤してる。任期が終わっちゃったみたいな。任期早い。任期早い。で、ね、でここに。ここに、実は歴代校長先生のお写真やら、資料が。資料して見せて。あ、そうだよ。そうだよ。校長だよね。そう、私、この女性の方しか記憶にないの。初代の。赤木春恵さん。この方が一番長かったよね。そんなことないのかな。私、二代目の先生なの。なんでだろう。あれなんで？へぇー。あ、じゃあ二代目、三代目だ。三代目の先生がすごい印象残ってるの。野村校長。野村校長先生。いやー。あれ、なんだろう、面白いね。まさか。こんなにいらっしゃる。こんなにいらっしゃる。思わなかった。はい、じゃあ、ここらで。はい、はい、はい。面白い。校長先生クイズの正解数を発表します。はい。小寺さん、0ポイント。新藤さん、水橋さんが1ポイントということで、ハイソブラジオ学園の校長先生の新藤さんと水橋さんの二大体制でいきます。よろしくお願いします。おめでとうございます。校長、校長だよ。ピオ校長、ラッピー校長。大変でござる。じゃあもう高速で週6日間休みで。素晴らしい。学校じゃなくなる。今回いや今回も無駄な知識だけをこう。いやいや、いつか役に立ちます。知識に無駄はない。DVD 借りて帰りたい。ちょっと気になってきました。何かね、これとか思って全部見終わるのすっごい時間かかりますね。そうなんですよ。いや、見れてけちゃうよ。本当見れてけちゃう。はい。まぁ、あ、ちょっとじゃあこれ。買わせていただきたいと思います。ラジオ聞いてる人もみんな、ねえ、レンタルビデオ屋さんに走っていくかもしれないですけど。なくなっちゃう。ねえ。はい。ということで、あくまでもね、校長クイズでしたけれども、はい、今回はテレビアニメのみんな集まれファルコム学園でラッピー校長を演じていらっしゃるというね、新藤直美さんと一緒にクイズを取り調べていきました。はい、うん、ありがとうございました。次回は、リスナーさんからの証言という名のメールをもとに取り調べを続けていきたいと思います。以上、コッティオの取り調べ室でした。ティオのつぶやき。ティオにつぶやいてもらいたいことを募集します。あのセリフを言ってもらいたいでもいいし、ティオがこんなこと言ってくれたら俺私頑張れるというセリフでも OK。 毎回ティオがラジオの前のあなたにつぶやきます。そして小手さんにもつぶやいてもらいつつ、はい、試練家の2人にもつぶやいてもらいつつ、はい、ゲストの方のつぶやきも紹介していきたいと思います。はい、それではまずティオのつぶやき聞いてください。キリッレイ、ファルコム学園、効果、聖書。アニメ化されてイラストに音声がつくのですから、格好の効果があってもいいと思います。素敵な、素敵なアイデアですね。っていうことなんですけど。こう、はい。あれかどうですか、あれですか、効果ね。効果いいですね。効果。みんなで大合唱みたいな、ね。そうそうそう。じゃあ、小寺かのこさん。あ、はーい。はい。じゃあ、私、今回こんなん来てるので、2通行ってみたいと思います。手呼んで、泣いている、夜も、昼も朝も、ということで、これあれですね。何すごい。なの、江戸っ子やん。そう、江戸っ子。日って言えないのかな、東京の人って。言えないことはないだろうけど、
江戸弁か、はい、はい、これあの千の奇跡のね、ナイアンデイっていうのはそうなんですよ、テアンデイになっておるってこと、そうでございます、よく気づきましたそれと同じような流れでもう一個来てまして、これ言ってみます、はい、並んで暗闇が鳩がそう押し寄せても、これ本当にそう聞こえてるの？鳩が、鳩がね、ハート&ソウルって言ってるんですけどね本当はということで空耳でございました、空耳でした、はい、ではガチしようか、はい、ガストも行きます、我が舞は無限、去りゆくリア充への手向け、眠れ鋼の筋肉に抱かれ爆発、サブイボが抱かれたくない、まあ、ロイドさん別に狙ってないから関係ない、ガチ君、ガチ君の範囲内で飛ぶ眼中だそうですね、 ですねそれではハムボート行きます、はい、動力魔法のダークマターは私の手料理です、なんか CM みたいいかがですか、キャッチコピー的なやった、ハモトしおり2014年、うん、キャッチコピーできた、できましたこれでいきます、本当に手料理いいんじゃないですかね、はい、そんなにまだもうなんか興味が湧いて仕方がないわ、今度、ね、じゃあ作ってみましょう、いやダメだよ、ダメだよ、危ないです、仕事がなんだろう、お仕事に支障が出る、でははい、最後にラッピーさん、ラッピーよろしくお願いいたします、ラッピーいきます、じゃあラッピー、ラッピーチームポシャー、何ですか、ごめん、それだからなんだ、ね、何ですかね、だって書いてあるんだもんなんとかなし的な非公認のあいつですよね、なんとかなし的な、微妙に似てますよね、私別の仕事で、あのナッシーさんがそんなに有名じゃ ない時に、はい、モノマネをしてくれっていうあのナレーションの仕事をやったことがあるんですよ、ちょっと似てました、すごい勉強したの、はい、もうネットで探してそ, うそれでか、分かった、なんかラッピーさんのそのうざかわいさのちょっと混ぜてみたみたいな、なんか分かる気がしました、あの人もだいぶですもんねじゃあいつかラピ汁出るかもしれないラピ汁、いやーそっちはい、じゃあもう一つつぶやいときます、はい、わ私を食べてもおいしくないからね、これは最後だけなんで、セクシーな可愛さが可愛くいかなきゃいけないから最後だけということで、はい、これからも素敵なつぶやき、楽しいつぶやき、ラッピーさんのゆるキャラ界進出を狙ったお便りなどなどいろいろお待ちしております、以上ティオのつぶやきでした、ピピー一連の12分の1終了、コテカラニュース、日本ファルコムの耳寄りな情報をコテラカナコがハイテンションでお届けします、みんなテンション上がってこい、上がったい、ね、1年の12分の1が終了しちゃっているって早いな、本当怖いな、もうだって明日から2月、気づいたらまたなんかあれそのこと2月とかってなってるんだよ、って怖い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 、はい、ということで、ね、そんな振り返りつつも新しいニュースがありますよ、千の奇跡イラストコンテスト締め切りまで間もなく、日本ファルコム公式サイトで行われている千の奇跡イラストコンテストの締め切りまで間もなくとなりました、英雄伝説千の奇跡の発売と日本ゲーム大賞2013フューチャー賞受賞を記念したこのコンテストでは、イラスト部門、4コマ部門、お題部門の3つの部門を募集していて、それぞれの締め切りが2月2日となっています、にゃんにゃんでございますね、はい、全員への参加賞のほか豪華な商品が用意されていますので、ぜひご応募くださいということなんですけれども、はい、はい、なんかねメール来てます、うん、はい、お願いします、ラジオネームガクキさんからいただきました、ありがとうございます、ファルコム公式サイトでイラコンが行われていますが、うん、第2回のお題部門、うん、グラスドローメってどんなやつ、うん、に
ラジオネタではベタな内容で投稿させていただきました。うん。ガチ君が描いたティオの絵の上に、シオリンが作ったゼリー状の何かをこぼして生まれた悲しい存在。食材として使用可能なのが不思議。っていう。何なんだそれは。どんな絵を描いて送っていただいたのか、すごい見たいんですけど。ありがとうございます。多分こんな感じで、気軽な気持ちで、まだ間に合いますよね。ギリギリ。ギリギリ間に合いますんで、ぜひぜひ。まだあとちょっとあるからね、時間はね。よろしくお願いいたします。ぜひぜひ送ってきてください。コンテストの詳細は日本ファルコム公式サイトにてご確認ください。ということで、来週も日本ファルコムの耳寄りな情報をお届けします。以上、コテカナニュースでした。はい、ということで、はい、ファルコムラジオ第118回、なんとかなんとかかんとかお別れの時間を迎えられることになりました。はいはい、もう寒くて死にそうです、ね、もうちょっとだ、もうちょっとだよ、水さん頑張ろう、もうちょっとだからね。はい、つうことでですね、うん、今月最も面白かったお便りを決めましょう。はいよ。先日私たちが作ったノベルティをゲットするのは一体誰なんでしょうか、うん、はい、ね、私たち4人がそれぞれこれが良かったんじゃないかというお便りをノミネートしました。はい、一人一人発表していきたいと思います。うん、まずはコテラーさん、わしですな。はい、私はねこれ面白かったなと思って、ラジオネームケムさんからいただきまして、うん、あの千の奇跡をねプレイしていただいてて、ドラマ CD とかではお風呂に入るっていう美味しいイベントがあるんですけど、このみんなさ、リン君たち寮で暮らしてるんだけど、お風呂はどこにあるの、マップ上にのどこにあるのっていう、はい、これは私も切実に知りたい、よくある疑問です。はい、はい、ということでこのナイス視点からのね、うん、質問、ここに1票入れたいと思っております。ほい、はい、そしてしおりん、はい、浜本はつぶやきから、うん、ラッピーのつぶやきで、うん、私を食べても美味しくないからねって言ってた、あの、かわいい、かわいいんだか色っぽいんだかよくわからない。途中で方向転換して。そうです。あれにすごく燃えたので、こちらを押したいです。ラジオネーム、P ロッキーさんのつぶやきです。はい。はい。そして。はい、私、ガシトモは、ラジオネーム、フランちゃんみたいな妹が欲しいさんの、学校の昼休みに、間違えて、ティオのファルコムラジオが流れたっていう。あったね。流しちゃえばいいじゃん、全部っていう。悲しい事故でした。やつですね。そして私は、ラジオネーム、ミソーデイン、カッコ一人きり。読んでないんですけど。読んでないよ。元旦に向けてティオのイラストを描こうにも難しくて描けません。お、コテさんの小手書きのようにうまく絵を描くコツを教えてください。そんなこと書いてくれてたんだ。そう。知らねえよ。今読んだよ。あ、まあでも、ティオちゃんといえばあれでしょ。ジトメと猫耳、ね、水色のふわふわの髪の毛だと思うんで、そこさえ描ければ。うん。あとは、服装なんて私も描いてない。大体いい。大体いい。黒く塗っとけばいい。そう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 。ですよ。はい。うん。だそうでーす。頑張れー。というメールです。うむ、おでんくん入ったよ。はい、水おでんさんか。くんじゃないかもしれない。おでんは入ったよ。ねえ。そういうこともあるんだね、このめんどくさい。そうね。このラジオは。うん。呼んでないのに入っちゃうっていう。めんどくささがこう、よく現れてます。はい、ということで、これじゃあ、はい、集計取らないとね。うん。こてらの、ケムさんの、風呂、どの手の風呂、風呂、風呂見たい、風呂、風呂、覗きたいっていう。私だけだったかもしれないけど、うん、これにあげてもいいなと思われる方、お手上げ。お、じゃあ2位かな。うん、2票いただきました。続いて。はい、浜本のラッピー可愛かったな、ピーロキさんに1票。はい。お、4票。おー。続いてガチ友のフランちゃんみたいな妹さんが欲しいの昼休みにファルコムラジオ2票。はい、はい、みそおでん。説明しない。はい、何の説明もなし。1票。はい、うん、お、ということはラジオネームピーロッキーさんのラッピーのつぶやき、うん、美味しくないからねに決まりました。はい、ということでファルコムいろはカルタを1枚送らせていただきますので、楽しみに待っててくださいということですな。はい、あ、
ファルコムイロハガルタは今まで油性マジックとかペンがある程度限られちゃってたんですけど、なんと、天使様が色鉛筆すごい色を持ってきてくれたとか、これだから当たってる人たちはみんなわかるけど、そうそう、油性のマッキーみたいなやつでこう、書いてたんだけど、肌色オレンジで書く。そうそう、書かなきゃいけないとかいうことが。ねえなぁ。ね。うん、ティルちゃんの数が増えたっていう。そうそう。綺麗な水色の紙を描きたくてもなんかずぶ濡れになったみたいな青しかないみたいなね、ことがありましたけど、フルカラーでお楽しみいただけるということなので、楽しみにお待ちください。そして2月ももちろん第14回お便り大賞やっちゃいますよ。私たちが盛り上がりそうな、大笑いそうなお便りをお待ちしております。1ヶ月かけてお便り大賞決めますよ。あなたからの熱い投稿を待ってまーす。さあ。さあ。そんな、MVL に関係してくるかもしれないお知らせがあります。あ、これ初めて読んだ。なんだ？いや、ガチで初めて読んだんですけど。なんだ？2014年に入って1ヶ月経ってしまいましたが、うん、新しいコーナーを立ち上げます。その名も、ファルコム575、ファルコム575です。575。本当に今見たらっていう、うん。私も今見ましたね。え、どういうこと？これどんなコーナーかと言いますと、ファルコム作品を題材にした川柳を募集して、はい、あれかー、川柳って言えよわかんねーよー、なるほど、うん、で、水さんに一番面白かった川柳発表してもらいます。はい、だって、うん、あれか、だから、特務試練課のコーナーってことかな、うん、っていうことだそうです。575だから575、うん、がね、GO レッツゴーのイライラすんな。なんかしんないけど。これあれですよね。だからゴーファイトにかけてところなんだって。へぇー。まあ、ファルコム潜入コーナーってことだよ。まあ、そういうことだね。まあ、どっちでもいいよ。これも MVL の候補になってくると、はい。うん、なるなる。いうことらしいですよ、うん。そうなんだよ。やってほしかったんだよね。言ってたよね。うん。575ね。要は575ね。そう。575送ってきて、ね。575ね。何今の笑いがないから。何 ?575 って。575ね。何でもいいよ。なんか、潜入だってわかるからすぐ。大丈夫。こんな雨なんか何でもいいです。水さんがなんかすげえ面白いテンションで。寒いからだと思う。寒いからね。はい。命の危機を感じてるんでいい加減な人になって。なんかね、そうそう、めんどくさいですの感じがさ。めんどくさいでもいい加減です。もうそうそうそう。ごめんなさい、ほんと寒い。寒いからもう寒いからさっていう感じのね。まあまあ、でもこういうコーナーもまた新たにできるっていうのも面白いしな。ね。うん。ガンガン送ってきてください。ファルコムラジオでは皆さんからのメールをお待ちしています。続々とリリースされるファルコム作品への熱い思い、さらに私たちへの質問やティオのつぶやき、ぜひ送ってきてください。はい。そして出発特務支援課のコーナーでは皆様からの支援要請をお待ちしてます。さらにファルコムミュージックライブラリーにはあなたからのリクエスト曲をお待ちしてます。ぜひ。思い出をたっぷり書いて送ってください、うん、ね、いい思い出ばかりとは限らないかもしれない。さっき言ってたもんね。いい思い出に送ってくれる。そこにはいい思い出。そうだよね。はい、来週も新藤直美さんにご登場いただいて、グイグイと素顔に迫っちゃいたいと思っておりますので、お楽しみに。そしてそして121回からのゲスト、みんな集まれファルコム学園にも出ていらっしゃいます草尾武史さん、ご登場でございます。はい、草尾さんといえばですね、奇跡シリーズではダンラッセル役、ティータちゃんのお父さんですね。イースシリーズではアドル・クリスティン役もやってらっしゃったということなので、いろんなお話聞けるのじゃないかなと今から楽しみにしております。皆さん、つぶやきはね、どっちのキャラでも OK なので、ぜひぜひガンガン送ってきてください。へい、すべてのコーナーへの宛先は、めんどくさいアットマークファルコム -radio.com、 めんどくさいアットマークファルコム -radio.com までお願いいたします。はい、ツイッターもやってます。アカウントはファルコムレディオです。ぜひフォローしてメッセージやつぶやき送ってください。番組の公式サイトにもコーナーの説明やアドレス載ってます。確認してください。はい、そしてはい、コテさんが、はい、コテガキハガキ作ったらマジで売れるんと違うか、商売しようや商売と寝言で言っていた、あ、寝言だったんだ、はっきり言っちゃったと噂のコテさんのコテガキ言わないしさ。でも絵はがきって結構私好きなんですよ、うん、あ、本当？
いい。こってがけ絵はがき。いいんじゃないですかね。本当ですかね。商売しましょうや、商売そうや、そうや。ね、小手さんのこてがき、うん、こちらもお読み逃しのないようにお願いいたします。こういうのを軽はずみに乗っちゃダメですからね。よく考えて。なんで？え？なんかやるやるとか言ったらさ、また大変なことに。そっか、毎回はがきを書くためになって。ダメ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 、なしなしなし。はい、それではまたね。それではまた。よろしくお願いしましょう。はい、相手は水橋かおりと小寺かなこと金沢和智と浜本しおりでした。まあね。